どうも、ワンピースの謎解く仮面 YouTuber、ゆえてなんぼのゆでろんです。ありがとうございます。いいね。チャンネル登録してね。今回考えたいのは、ジョイボーイと海賊島の宝です。一緒に考えていきましょう。よろしくお願いします。ただし最新話まだ読んでない人は、多いネタバレを含む内容ですので、今すぐ動画をストップさせてください。よろしいでしょうか？行きましょう。800年前に実在したジョイボーイは間違いなく太陽の神ニカの前任者でしょう。そんなジョイボーイとはバーソロミュークマと同じ巨人の血を引く一族バッカニア族だと考えました。これは未来を具現化するボニーの能力、ニカみたいな未来で変身した姿やルフィがギアフィフスでニカになった姿が熊の体型とそっくりだからです。ねえお父さん、ニカってどんな姿なの？そのようにボニーは熊に尋ねていましたが、そのまんま熊がニカ、ジョイボーイの姿なのでしょう。そしてバッカニアとは海賊という意味ですから、ジョイボーイとはおそらく海賊だった。さらに D とはドーン、夜明け、ジョイボーイとは夜明けの海賊団、その海賊団の船長だったのかもしれません。それは D という印からもわかります。1085話語呂合わせ人の屋号では、人の屋号である D をエースはサボに与えていました。それはいわば仲間の印です。印なら罰がいい。ここに繋がるでしょう。夜明けの海賊団の船長だったジョイボーイ。そのジョイボーイが残した宝物がワンピースです。そして海賊たちの間で歌われている歌、ビンクスの酒とは、そのジョイボーイの墓へ届けたい歌、墓参りの歌だと考えました。するとビンクスの酒とは酒ですから、少し前に考えたジョイボーイ子供説は違ったのかもしれません。ジョイボーイは子供ではなく酒を飲める年齢だった。そんなジョイボーイは800年前、人魚姫に謝罪文を残しています。ジョイボーイはおそらく人魚姫との約束、森で自由に散歩するこの約束を守れなかった。それはイコール魚人たちの悲願、太陽の元へでしょう。ロビンはポーネグリフに書かれたジョイボーイの謝罪文をまるで手紙、そのように表現していました。つまりジョイボーイのストーリーのヒントは、やはり熊とボニーの話です。熊は愛するボニーのために手紙を書いていました。このことから手紙イコールポーネグリフ。その手紙を隠蔽したのは看護師のアルファでした。このアルファがポーネグリフを隠蔽した世界政府、つまりイム様のイメージでしょうか。イム様イコールイム様。この時ボニーはアルファに打ち勝ちましたが、800年前のジョイボーイは負けてしまったのでしょう。そして死んでしまった。それは太陽の敗北。世界に夜明けは来なかった。ジョイボーイが死んだことで太陽の神ニカは別のフルーツに宿り、世界のどこかで次の時代を待つ。こうしたジョイボーイの伝説がビンクスの酒のように現在の海賊たちにも受け継がれていると考えます。その一つが海賊島の宝でしょうか。海賊島の宝は1096話で語られました。1096話の語呂合わせはもちろんドクロ。1096話の考察動画ではこの宝についてニキニキの実だろうと考えました。それは海賊たちがニキニキの実を太陽の神ニカの実だと勘違いしていたと考えました。なぜならニキニキの実はゴムゴムの実にそっくりで、さらにニキニキの実は解放の手と呼ばれていたからです。そのニキニキの実がゴッドバレーの人間狩りで商品として出されることを聞きつけて、ロックス海賊団とロジャー海賊団が現れたと考えました。この考察が正しいかどうかは分かりませんが、とりあえず海賊たちはジョイボーイの伝説からジョイボーイの悪魔の実を宝だと呼んでいた可能性があります。これはビッグマムとカイドウのセリフからも分かります。ゴッドバレーについたビッグマムが俺がいただくと言うと、カイドウはお前は無意味だろと返す。この会話でロックス海賊団の狙いが悪魔の実であるとわかる。するとロジャーのセリフ1年待っていたとは、海賊島の宝は1年前に天竜人たちに奪われたのか。そのように考えていくと、ロックスもロジャーも世界と戦った伝説の海賊ジョイボーイを目指していたのかもしれません。お前もジョイボーイにはなれなかったか。このセリフの後、ルフィはズニーシャからジョイボーイ認定されています。そしてロジャーは24年前にラフテルへ到達して歴史の全てを知りました。そこでジョイボーイや太陽の神ニカがゴムの能力だと知ったのでしょう。そしてシャンクスにゴムの悪魔の実を探せと告げた。そのゴムの能力を息子のエースに食わせてくれとも願った。ロジャーは自分の息子がワンピースを見つけると確信していました。その大事な息子エースをレイリーではなくまさかのガープに預けています。そしてシャンクスは13年前ゴムゴムの実を強奪する。そこから1年間風車村に滞在しています。それはガープの故郷ゴア王国風車村付近でロジャーの息子エースを探すためだったのでしょう。
しかしニカ、つまりゴムゴムの実は風車村で出会った少年ルフィが食べてしまった。いや、むしろ太陽の神ニカがルフィを選んだ。これは3年前奇跡的に考察できました。こちらです。アッパーヤードの生贄の祭壇ではメリー号の中に入っていたクラバウターマンがいました。つまり船に精霊クラバウターマンが宿っていたなら、ゴムゴムの実には太陽の神ニカが宿っているというヒントでしょうか。もしもそうであれば、いろいろと話が繋がってきそうです。例えばイーストブルーの風車村にシャンクスは1年以上滞在していましたが、これは尊敬するロジャーの息子エースを探していたかもしれません。つまりエースにゴムゴムの実を食べさせたかったかもしれません。なぜならロジャーはワンピースを見つけるのは俺の息子だなと期待をしていました。しかしゴムゴムの実を食べたのはエースではなくルフィでした。つまり太陽の神ニカはルフィを選んだ。それこそがルフィの運命なのでしょうか。五老星曰くゾーン系の悪魔の実には意志が宿る。ニカが選んだのはエースではなくルフィだった。だからシャンクスは伝説の海賊ジョイボーイの悪魔の実を食べたルフィにこう怒鳴った。ゴムゴムの実はな、海の秘宝なんだ。つまり海賊島の宝秘宝ルフィは食べてしまった。ロジャー船長も探していたあの悪魔の実を食べてしまった。しかし食べてしまったものは仕方がない。シャンクスはルフィこそが選ばれし者だと確信する。それはルフィがニカを食べたからじゃない。ルフィがロジャー船長と同じ夢を語っていたから。その後シャンクスはレイリーや白ひげ、そしてミホークにもルフィについて話していました。おそらくルフィがこの時代を変える男だと。そして1096話の類似話数96話でミホークは面白い海賊たちを見つけたのだが、お前が昔していた話を思い出した。ルフィがついに名を挙げると96話でシャンクスは来たかルフィ。さらにシャンクスはワノ国でルフィがニカの姿になると、これがシャンクスはニカの姿を見てついにワンピースを目指すことを決意しています。一方38年前ガープが語っていた海賊島の宝、それを自分の孫が食べてしまったと知ったガープはルフィを海から遠ざけて山賊たちに預けています。そしておそらくガープは風車村の村長ウープスラップには事情を話したのでしょう。ルフィが海賊島の宝、伝説の海賊ジョイボーイの悪魔の実を食べてしまったと。だから96話でマキノがルフィの夢は海賊だものと告げると、ウープスラップは夢か定めか、そのように語っていた。これでウープスラップの長年の謎が解けました。伝説の海賊ジョイボーイと同じ悪魔の実を食べてしまったルフィ、これをウープスラップは定めと呼んでいる。おそらくこれでしょう。伝説の海賊ジョイボーイの悪魔の実、太陽の神ニカ、それが海賊島の宝。そのように考えると太陽の神ニカとはおそらく海賊と関係がある。ゴムそのものであるニカと海賊にはどんな関わりがあるというのか、それはすでに過去に考えています。こちらです。ゴムの木バニャンツリーはモルジブではニカと呼ばれ、それはかつて海賊の見張り台として使われていましたが、やがてその木の下に人々が集まり秘密の願い事を語り合うようになると、なぜかその願いが次々に叶うようになったといいます。これが願いが叶う木、ゴムの木バニャンツリーの伝承です。そんなゴムの木の樹脂の源流が太陽の神ニカだと考えました。ゴムの木バニャンツリーとはかつて海賊の見張り台として使われていた。これがゴムの木と海賊のつながり。そのゴムの木の精霊神こそがニカでしょう。それはまるで木の船に宿るクラバウターマンのよう。真っ白なゴムの木の樹脂の源流、それが真っ白なニカ。ゴムの木の樹脂は真っ白であり、さらにコメント欄サルさんから教えてもらいましたが、これまでニカが自分の体から想像した物体は全て樹脂です。樹脂は本来天然樹脂のことを指しますが、石油、油から人工的に作る樹脂、合成樹脂もニカは生み出している。合成樹脂とはプラスチックのことですから、ゴーグル、ハケ、ペンキ、ヘルメット、すべて樹脂。そう、ニカから生み出されたものはすべて樹脂。ニカは何でも作れるわけではない。木製バットや金属バットは作れない。おいおい、ニカってゴムそのものなんだろ。同じ樹脂だからといって別の原料の合成樹脂も作れるってのはおかしいでしょ。そのように思うでしょう。しかし悪魔の実とは人の夢、空想の産物です。例えば人々の実、幻獣種、大仏はビームを放ちますが、これは実際の大仏が
五光という光を放っているからでしょう。この大仏の五光を広く解釈することで、ワンピースの大仏は光のビームを放てる。これと同じ原則で、ニカがゴムノキの樹脂の幻獣であれば、樹脂を広く解釈することで合成樹脂も作れる。そのように解釈します。とにかく海賊の見張り台として使われたゴムノキバニャンツリー。そんなゴムについては以前も考えましたが、大航海時代まで中世ヨーロッパには知られていませんでした。コロンブスが南米を征服してヨーロッパに持ち帰ったのがゴムです。そしてさらにコロンブスが持ち帰ったものがトマトです。このトマトを使って船乗りのコックがマリナーラソースを開発してピザが誕生したといいます。だからジョイボーイとつながるボニーの好物はピザ。さらにコロンブスが持ち帰ったものがジャガイモ。南米太陽の国インカ帝国が滅ぼされ、ジャガイモはインカの財宝とともにヨーロッパに伝わりましたが、発芽したジャガイモには毒があり、ジャガイモは当時悪魔の植物と呼ばれていました。しかしやがて寒冷でも育つジャガイモの有能っぷりが知られ、現在では世界中の人々の空腹を満たしている。ジャガイモがあれば実現できる、友達が腹いっぱい食える世界。まさにジャガイモはジョイボーイアルフィーそのもの。ジョイボーイを表すであろう1111話のカラー扉へのルフィは芋弾、男爵芋。ルフィイコールミスターポテトヘッド。太陽の国インカ帝国が滅ぼされて世界に広がったゴムとジャガイモ。それはまさに秘宝です。そんなつながりを見出せます。とにかくゴムの樹脂の幻獣であるニカとはかつて伝説の海賊ジョイボーイが宿していた悪魔の実であり、それは海賊たちが求めた宝だったのでしょう。皆さんはどう思われましたか？ありがとうございました。チャンネル登録やコメントよろしくお願いします。